はい、こんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。本日3カ所目に来ました。3カ所目は、そう、昨日も来た、釜井田の、下の瀬です。ちいか橋の下側ですね。本当は上に入ろうと思って行ったら、船の漁師さんが入っていったのでやめて、どうしようか迷ってたら、下側の瀬の、左岸の人が帰ったので、おっ、さっきと思って左岸側に来ました。来たかったところが空いてよかったです。右岸側1人、2人、瀬方に1人、途中の1人で、下の方にも1人、左岸側から釣ってる人がいますが、頑張ってやってみたいと思います。夕間詰め、現在4時25分。今日は7月16日。昨日と同じ6時半ぐらいまで、5時ぐらいまで下でやって、で、5時ぐらいになったら上に上がって、昨日と同じように背型が空いてればそこをちょっと狙ってみたいと思います。さあ、どれでしょうか。仕掛けは昨日と同じ、3本チラシ、今日もよくかかった3本チラシで行ってみたいと思います。頑張ります。今来たのはこれですよ。ちっちゃい。来ようか。今のはこれでした。おとりになるかな。ちょっとやってみます。
細い。なんかちっちゃいのがかかってるぞ。何これ。ちっちゃいけどかかりました。いいのが来ました。よっしゃ、明日の踊りだ。はい、本日3カ所目、釜井田の今日か。ドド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 、何匹育てた？5匹ぐらい育てたかな。で、大きいの2匹と小さいの何匹か釣って、全部で5、6匹もっといったかは釣ったと思います。もう全部ヘロヘロです、うん、ですね。はい、
これまた使って明日も頑張りたいと思います。ご視聴ありがとうございました。